はい、こちらが立番です。先日チャンネル登録者数が2000人を達成することができました。ありがとうございます。そんな僕についにパテが届きました。お見せします。こんな感じで届いたんですけど、この大きさ、あとはこの硬さ、中身のこれもね、絶対パテです。って感じでね、ちょっと開封していきますね。はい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 、入ってますよ、入ってます。じゃあ早速お見せします。こちらです。じゃーん、パテでーす。ありがとうございます。こちらがチャンネル登録者数2000人を達成するともらえるという伝説の木の盾でございます。いやね、思えばね、辛いこともたくさんあって、涙でね、枕を濡らす夜もね、たくさんありました。そんな僕がついにこの木の盾を、なわけね、ありません。はい、茶番はこれまでにしまして、これね、ご説明させていただきます。ちょっと組み立てますか、その前に。はい、こんな感じなんですけど、めちゃくちゃいいよこの木、めっちゃいい匂いするはい、こちらなんですけど、皆さんね、 K-MIX ってご存知ですよね。静岡に住んでいない人のために簡単に説明すると、静岡を代表する FM ラジオ放送局なんですけど、全国のね、ローカル局の中でも自社制作番組が結構多くて、静岡ではラジオと言ったら K-MIX って感じで一番ポピュラーなラジオ放送局になっております。経緯を説明すると、僕の勤めている会社で無人の古着屋さんやってるんですよ。 B クローゼットっていうね、24時間営業の無人の古着屋さんやってるんですけど、県内に何店舗か系列があるんですよ。そこの僕が勤めている焼津本町店で、先月から店内 BGM をラジオに変えました。お店や職場でラジオをかけている場所に送られるオンエアスポットの盾が今日届きました。そうです、24時間無人販売のラジオの聴ける古着屋になったわけなんですよすごいっしょもうね、24時間 DJ さんが店内を盛り上げてくれるっていうね、贅沢なお店になりました。1ヶ月前くらいからラジオの聴けるラジコから流してるんですけど、やっぱりね、お店の雰囲気全然違います。もちろん前まで BGM は流してたんですけど、また誰かが話しているのとはまた違うんですよ。特にうちなんて24時間やってるんで、お客様がいない時もあるんですよ。で、そんな中、一人で来店されたお客様も、音楽だけじゃなくて楽しいお話もね、店内に流れてると、店員もいないのに自然とお店の中活気出ますよね。 BGM ってね、ちょっと細かい部分かもしれないんですが、結構大事なんだとね、改めてね、流してみてね、感じました。まあこれでね、気兼ねなく来店していただけるんじゃないかなと思っております。実際僕もね、妻と買い物に来た時にね、それをね、実感しました。あとね、 K-MIX かなりローカルな話もね、してくれるんでね、自然と耳に入ってきて会話も増えるんですよ。で、僕はこっそり仕事中にローカル情報仕入れてるっていう技もできますはい、そんな感じでね、朝はラジラ聞きながらメンテナンスして、昼はグッディ聞いて古着のメンテナンスするって感じでね、楽しく仕事ができております。 K-MIX さん、ありがとうございます。ってことでね、今回は K-MIX さんのオンエアスポットになったよ、そんで盾もらったよっていう話でした。ぜひね、次回もまた見てください。バイバイ。